はお山に焚き火をしに来ました。また新しい焚き火台です。こんなのが焚き火台になります。楽しみですね。じゃあ準備しましょうね。焚き火の準備ができました。ではやってみましょうね。これ森猿チャンネルさんが作ったベルクロートっていうアウトドアブランドの焚き火台円というものだそうです。こういった部品が入っております。説明書入ってるものは先端、足、五徳とスピット OK です。では組み立ててみましょうね。使用用の注意のところにね、初めて使用の時は組み立てや差し込みが硬くなっております。指が切れたりしないように必ず手袋をつけて組み立てをしてくださいと書かれているので、手袋をします。よし、やってみましょうね。ナックを上にして、一番上の天板から順に左の方向に回しながら爪を差し込む。左の方向、左の方向。一個一個は取ればいいのかな？こういうことかな？左の方向。不器用がバレる。よいしょ。左の方向、左の方向。こことですね。場所がしっかりはまったら、足ね。足に、3カ所だと先にはめ込むそうです。よいしょ。ちょっとだな。抜けちゃった。そして最後、この爪の部分の差し込みをするのですが、最後の爪だけみんな上から刺したのを下から刺して、入った。できました。ここのね、最後の爪だけは他のとこと逆で下から上に出るみたいですね。で、完成。なるほど。大きいですね。なかなか。で、こちらね。これどのようにでも使えるみたいですね。どこだ。短い方を差し込んで、こんな感じで何を置いてもよい。
じでやってもよい。コーヒー嫌だなと思ったらくるっと。よいしょよいしょ。あ、抜けちゃった。こんな感じでね、ほら、よいしょ。こっち側に火から外して物を置くこともできるみたいですね。じゃあ使ってみようかね。もうやだ。痛い。痛いよ。こんなに煙くて寄ってくるって何？今日はこれを食べます。エイスコップ。ココイチ監修ですね。チーズカレー味ラーメン。見えますかね。お山に来たからパンパンになっております。お山に来て作れるのはポテチだけじゃないんですね。早く開かないかな。おお。こんな感じね。トマトスープとふりかけ、お湯待ち。そうな私すげえこぼれております。すごい、なんでこんなこぼれちゃう？はい、手まで入りました。で、カップ麺ができるまでの間にこびりつかないといいけど、コンビニの塩握りを温まるかな。よし、いただきましょう。いただきます。アブが、アブが、お、いい匂い。あっち。おいしい。これね、ラーメンライスで食べたかったけど温まりませんね。よいしょ。もしかしてたまんないかななんて。その方がもしかして指で温まるのではないかと。試しにね、これで温めましょう。いいかな。温まりましたかね。
アイスとうん、下は暖かくなったけど上はダメでした。とりあえずあっちな、あっちとで、これね、ラーメンライス、私の大好きな食べ方です。これがやりたかったのね。これもうちょっとね沸騰しちゃうからね、だいぶね、こんな感じで外しておくのができるのは素晴らしいですね。これね、スープをじゃあこれも美味しいよね。よし、ほっ、卵、これね、でじゃーん、半熟です。美味しそうでしょ。いただきましょう。このね、黄身がね、ほらとろーって、いやー美味しそう、最高です。いただきます。うまい。完食いたしました。今日も美味しかったです。ごちそうさまでした。雨が降る前に撤収しないといけないので、今くべてあるこの焚き火終わったら帰ろうと思います。では皆さん、また。バイバイ。